いいな。カニも美味しいな。これもいいね。お疲れさん。寝てる。
はようございます。皆さんいかがお過ごしでしょうか。1月14日金曜日ですね。これ撮ってるのは1月12日の水曜日なんですが、兵庫県南あわじ市旧鹿村南あわじのシーサイドオートキャンプ場からお送りしてます。